どうも、エスピオのマサです。ついに発表になりましたね。シグマさんから新しく出ます、28-105mm F2.8DG DN アートですね。この待ちに待ったですね、非常に魅力的なこのズームレンズのことについてですね、今回はお話をしていこうと思います。で、9月5日のですね、新製品発表会で情報解禁となりました、この 28-105mmF2.8DGDA のアートですね。製品発表の直後にですね、僕の方でも作例の方をですね、公開させていただいたんですけどもですね、もしまだご覧になってない方はですね、7分ちょっとぐらいの短い動画ですので、よければ先に見ていただければなと思いますが、その撮影の時にですね、感じたこう使用感というか、実際使ってみてどんな感じだったかみたいなことをですね、中心に今日はお話をしていきたいと思います。はい、でまずはですね、この製品自体、ここにあるんですけども、小さいレンズではもちろんないですよね。はい、ここにですね、例えば16-28のですね、コンテンポラリーズームがあるんですが、比べるとこんぐらい違うんですけども、割と大きいレンズにはなるんですが、なんせですね、これ 28-105mmF2.8 透視ですから、そういったことを考えるとですね、非常にコンパクトなものに仕上がっていると思います。はい、で質量ですね、実際、995g、 Eマウントが確か 990g だったと思うんですけども、Eマウントはちょっといつも軽いですよね。はい、L の方は 995g なんで1キロ切ってます。はい、でね、これ非常にね、よく似たレンズがですね、ここにありますよね。先日というか、ちょっと前に、出ましたこの 28-45mmF1.8 ですね。このレンズとね、非常にこうサイズ感とかもよく似ている、はい、そういったレンズになります。はい、それではですね、まずはね、このレンズの構成というか、詳細の方をですね、簡単におさらいしていこうと思います。レンズの構成はですね、13×18枚ですね、非常にリッチなレンズの構成となってますね。非球面が確か5枚入ってるはずなんで、かなりこうリッチな作りとなっていますよね。高級レンズだなと思います。このレンズの枚数ですね、すごい多いですよね。はい、で、絞りバネ枚数12枚の絞りになってますね。で、最小絞りが F22、最短撮影距離が40センチということになりますね。フィルターサイズは82ミリということになります。本当にシグマのですね、アートラインのズームレンズのいいやつっていう感じですよね。この辺はですね、はい、直径が 87.8 レンズのですね、で長さが 157.9ミリということでですね、995g、 1キロ切っておりますということですね。はい、で、機能の部分に関してはですね、昨今のですね、シグマのですね、アートシリーズのズームレンズとの仕様と同じという形になってます。絞りリングがついた世代ですね。はい、一番新しい世代、今後もずっとこういう感じになっていくんじゃないかなと思います。基本的にはね、24-70 のね、新しいタイプ2型とかですね、あとここにあります 28-45mmF1.8 とかと、主要的には同じということですね。細かいディティールに関してはですね、作例動画の方でも説明をしてますので、もしよければそちらの方も見ていただければなと思います。はい、で、表面仕上げがね、結構変わりましたよね。この28-45のですね、表面の感じとね、全然違うんですよね、質感が。はい、このザラザラっとしたこのマット仕上げ、はい、なし地の仕上げと、ブラックのこの、なんていうんですかね、このアルマイト仕上げみたいな感じの、こうちょっと光沢のある高級感のある仕上げと、こっちのこれマット仕上げというですね、感じで、ちょっとこう違いますよね、種類が。はい、これ確かね、7200とかとね、同じような質感だったと思うんですけどもね、もうこのマウントの部分ですね、この辺の部分までこうマットに統一されているんで、これはこれで非常にかっこいいですね。もう本当にマットブラックの塊っていう感じですよね。非常に見た目かっこいいと思います。はい、で、作例動画の撮影で、いろんなところにですね、5箇所ぐらい行ってですね、撮影を散々こうしてきたんですけどもね、使ってみて非常にこう使いやすいレンズです。はい、もう本当にこれ1本でいろいろ撮れるなという感じですよね。もうなんかね、ほとんど思い通りのものをほとんど撮れてしまうみたいな、この1本で。なんで24-70 の感覚、ズームレンズつけた時ね、24-70 の感覚がどうしてもあるんで、そうだ、レンズ交換しないと、いやいや違うんだ、これいけるんだみたいな。例えば85ぐらいでここ撮りたいなってなった時もですね、そのままこうグッと
ズームでいけちゃうので、これは非常にですね、使いやすいと。もうこれ1本あったらほとんど取れてしまうという、こう実感がですね、使うたびに湧いてくる感じがしましたね。はいはい、でこのレンズですね、実際まあ5箇所ぐらい、ね、撮影してこう作例を撮る中でね、こうずっと使ってみてね、995g で約1キロ近くあるわけなんですけども、そんなにですね、本当に1キロあるかなぐらいの、なんとなく軽く感じるっていう印象を受けます。あ、これならいけるっていうふうな、こう思えるこうギリギリのリミットみたいなのがあると思うんですけど、僕はね、そのリミットにこう収ま、ちょっとこう余裕を持って収まってる感じというか、あ、まだまだ全然いけるなっていう感じの、印象でしたよね。はい、まあ、1キロ切るっていうのはそういうことなんだなというふうに思いますよね。でこのレンズ、まあ、こうズームしたら伸びるじゃないですか、この伸びるタイプね。で、ね、こう伸びた時に、まあ、これ今105まで伸ばしてるんですけども、この状態の時にすごいこうフロントヘビーになるかっていうと、そうでもないんですよね。こうウェイトの位置がね、ウェイトのバランスがですね、どの辺かな、ちょっと正確に出してないんですけどね、これ結構重要なとこだと思うんですよね。まあ、この辺センター来てるのかな、はい、まあまあ、そのこう、そんなにこう、なんていうんですかね、どっちかにこう傾くっていう感じはないですけど、こんな感じ。なんで、こう、極端にですね、フロントにぐっとこう、重さが来るっていうこともまあないんでですね、まあ、こう伸ばしててもね、すごい振動みたいな感じはしないという感じがします。で、28とかね、広角側、35、50。とかですね、標準ぐらいまで使っているとこう割と短いですから、こういうレンズの割にはですね。なんで、まあ、例えばなんですけど 50mm で撮影してる時でもね、こんな感じでね、そんなに伸びないですからね、はいはい、という感じですので、なんかね、使っててこうしんどいっていう感じはあまりなかったですよね。で、まあ、このレンズですね、実際まあ作例、ね、5箇所、まあ、結構なショット数というかですね、撮ってるんですけどもね、撮ってみた印象というか、素材を見て感じたのが、まずね、すごいキレがあるなと、ものすごいシャープだなというふうに感じました。もうまず一言目にキレがあるっていう、キレのいいレンズっていう感じの印象を受ける感じですよね。なので一箇所を撮って素材見た時に、あ、これで解像感をこう引き出した今回は作例にしてみようということで、何でもかんでもこう開放とか 2.8 の開放で撮らずにですね、絞るところはしっかり絞ってですね、 F8 ぐらいまでですね、絞ったりして、しっかりこう改造させて撮影をするというようなショットがね、割と今回は多かったように思うんですけども、まあ、仕上げてみてね、非常にこう解像感のある、特に写真の方ですよね、 FPL のまあ解像感のあるセンサーでね、6000万画素以上あるセンサーで撮影してみたんですけどもね、もう凄まじい解像感がありました。はい、なんでこのなんか高画素機でもね、安心して写真でも使えるというですね、性能を十分に持っているレンズだなと思いました。まあね、70より先の方って大丈夫なのかなと思って心配してちょっと使ってみたんですけども、とんでもない綺麗な画質でしたね。はい、で当然2.8 でね、開放で撮ると、まあ、ボケはもう本当にいい感じですよね。85の F2.8 の、ポートレートの感じとかですね、非常に僕の好みのボケ具合といいますか、ボケ味がね、非常にこう柔らかくて自然ですよね。なんかここまでね、ズームレンズで表現ができてしまうと、なんか本当に、ね、単焦点の出番がほんのちょっと減ってしまいそうな感じがすごくしますよね。というよりね、もうぶっちゃけて言うと、もう本当これ一本で何でも撮ってしまいたくなってしまうという感じがします。で特に僕の場合、まあ、仕事でも撮影しますので、現場でね、レンズ交換っていうのをね、しない方が、まあ、しなくて済む方が、まあ、非常にいいんですよね。いろんな意味で、まあ、例えばセンサーにゴミがついてしまう可能性とか、まあ、単純に落下の可能性も出てきますし、アシスタントでね、こうレンズを受け渡ししてる時に何か起こるかもしれないですし、シンプルにそれも時間ですよね、時間が取られるっていうのもありますから、そういった意味でもですね、レンズ交換しないのはもう当然ながら、誰しもがレンズ交換少ない方がありがたいと思うんですけども、まあ、このレンズね、1本あるとですね、もうこれで全部いけてしまうみたいな感じにちょっとなってしまうのがですね、甘えてしまいそうな感じがちょっと気になるというか、そういったぐらい非常にいいレンズだなということが感じます。はい、
はい、でフォーカスに関してはですね、もうあのシグマさんでもね、もうおなじみになってきましたというか、こう順次切り替わっていってるんですけども、HLA ですね、ハイリニアレスポンスアクチュエーターですかね、はい、あのまあ、いわゆるあのあれです、リニアモーターです、はい、あのなんであの音もなくね、スッスッスッとこうすごいスピードでオートフォーカスが合っていきますんで、あのまあルミックスでね、僕あの、オートフォーカス今使えるカメラルミックスしか持ってないんですけど、ルミックスの S5-2X でちょっと試してみたんですけども、もうかなりねこうレスポンスよくあのオートフォーカス合ってくれますし、もちろんこう音も気にならないので、動画撮影にはですね非常にあのいいあのレンズだと思います。で、あのまあマニュアルフォーカスもですね、このフォーカスリングはね、もう本当にもういいですね。あのぬるぬるという感じはもうあのイメージ通りで、あのこう過剰に重いとか過剰にぬるぬるする感じでもなくて、あのこう質感は安っぽくなくて、こう適度にトルク感があるんですけど、こう狙った通りのところにこう行き過ぎることなく、こうスッと止まるみたいな感じの、あの、本当絶妙ですね、うん。このレンズ、まあ、メインレンズに、ね、まあ、なるとして、広角側ちょっと補いたいですよね。でその時に、まあ、2択になると思うんですけども、こっちのですね 16-28mm こっちにするか、もしくは 14-24 ですね、のアートにするか、この2択で結構、ね、悩むと思うんですね。で僕はですね、こっちにすると思います。まあ、理由はもう一つなんですけども、コーティング一緒なんですよ、はい、こっちはあのナノポーラスコーティング、こっちもされてるんで、まあ、なんかこうね、気持ち的にコーティングをなんか一緒にしたいなっていう気持ちがちょっとあったり、まあ同じアートレンズですし、まあこれね使うんだったらもう一本はこっちを入れていこうみたいな感じもあの思ってます。はい、ただですね、動画撮影であのこうバンバンこう忙しくショットを稼いでいかなきゃいけない時はもう圧倒的にこっちになるんですね。まあ理由はこう、まあ単純にこれお持ちの方は分かると思うんですが、フロントにね ND フィルターつけれないんで、こうリアフィルターになっちゃいますので、どうしてもですね、あのこう ND をね、こう VND とかを多用したいという時はこの16-28をですね使わなきゃいけないんで、まあ仕事に応じてですね、あのリアフィルターをこう入れ替えて、あのしっかり時間使って絵を作っていける現場の時はもちろんこっちですし、今回ちょっとスピード命だぞという時はこの16-28ですねを使ってあの組み合わせていくと。でまあ、あの僕的にはですね、まあ、14-24、28-105のこの2本の組み合わせでですね、いろんなものを今後は撮っていきたいなというふうに思っています。僕が現在所有している3台の L マウントのカメラ、 BMCC とルミックスの S5-2X とシグマの FP ですね、この3台のボディにそれぞれ取り付けてみた感じを見てみたいと思います。はい、それではね、 BMCC6K につけてみました。こんな感じですね。まあ、レンズ自体は大きいんですけども、そもそも BMCC が、ね、大きいボディなので、バランスとしては結構ちょうどいいみたいな感じになりますよね、うん、そんなにこう大きすぎるっていう感じもないですね、はい、で、ちょっとねレンズ伸ばしてみようと思います。これで 105mm まで伸ばした状態ですね。最大にこう長くなっている状態です。こうなるとさすがにちょっとやっぱ長いなっていう感じはありますよね。はい、まあ見た目はかっこいいんじゃないかと思います。85あたり、70、50、35、28ですね。いい感じですね。でこれが正面グリップ側、はい、次が S5-2X につけてみました。 S5-2X の方もですね、このスモールリグのケージの中に入れた状態でつけてみています。まあ、今回の作例の撮影でもまさにこの状態で、ここにサイドハンドルをつけて、あの今回運用してたんですけども、まあ、こんな感じのスタイルですね。まあ、大きすぎるということも特になく、まあ、ちょうどいい感じですよね、はい、じゃあちょっと伸ばしてみましょうね。はい、105mm、かっこいいですよね。でグリップ側、
はい、最後は、ね、FP ですね。これは厳密には FPL なんですけども、こんな感じです。まあね、レンズより小さいボディなんでね、こうバランス的にどうかと思うんですが、意外とね、こう、意外とかっこいいですよね。なんか不思議ですよね。FP はね、なんかなぜかアンバランスにならないというね、やっぱその辺考えて作ってあるのかなという感じがします。結構僕はね、かっこいいと思います、この感じ。これはちょっとグリップつけてますけどもね、グリップ側。はい、まあ、実際にね、使うスタイル、今回使ったスタイルでね、お見せしてるんで、こんな感じでございます、うん。案外ね、悪くないんですよね。こんな感じです。はい。じゃあ、ハンドヘルドで持った状態ですね。この感じも見ていただこうと思います。はい、まあ、これグリップね、つけてるんで、まあ、シグマの純正グリップとかも、しっかり握れるんで、これグリップつけるとね、全然、僕はね、持ってて、こう、特に辛くなるような感じのレンズでもないですね。はい。で、まあ、何回も言いますけども、こう伸ばしてもね、あんまりこう、フロントヘビーになる感じがなくて、はい。これ結構いい感じで、こう、プルプルすることもなく、ホールディングできると、グリップの、ね、小さなカメラでもこうしっかり持てる感じっていうのが、ね、いいですよね。はい、で次は S5-2X ですね。まあね、やっぱり何回も言いますけど、バランスやっぱ本当いいんじゃないかと思いますね。本当にこう1キロ近いレンズをつけてる感覚っていうのはあんまりないというか、そういうストレスはあんまり感じないレンズですね。見た目ほどこう辛いっていう感じは本当にしないですね。はい、で持ちやすいですね。うん、すごく操作もしやすくていいと思います。まあ、見た感じはこういう感じですね。はい。で、BMCC ですね。BMCC6K です。うん、こんな感じ。これがね、やっぱり、パッと見一番ね、バランスはいいんでしょうね。おそらくサイズ感的にもね。まあ、これね、BMCC 自体がね、重いし、ケージまでつけてるんで、そもそもボディが割と重量級なんで、まあ、さすがにズシッとはきますよね。ただね、こう、そのレンズがね、過剰に重いと、やっぱりこれでもね、結構グリップなんかこう握り、僕ね、正直 BMCC のグリップの握りやすさってあんま感じないというか、握りづらい方だと思うんですけど、うん、これそんなに辛い方ではないですね。はい、ぶっちゃけね、これ握ってて一番楽だったの FP かもしれないですね。内視リグのグリップをつけた FP が一番軽かったような気がしますけども、はい、まあ、ボディが軽いんですっていうことでしょうね。はい、それではね、今日はこのシグマさんから新しく発売されました 28-105mmF2.8DGDNR をですね、ご紹介してきたんですけどもね、もう本当にね、このレンズいいレンズです。本当にシンプルにいいレンズだなと思います。で、まあ、これ1本あればもう何でもいけちゃうと。で、まあ、カメラもね、選ばないですし、 FP ね、一番小さい、こうこれにつけてもこう全然こうグリップとかつけてあげるとこう全然こう取り回せる、はい、結構振り回せるような感じのレンズですので、もうこれ1本でね、もういろんなボディでね、こうガンガン使っていけるという感じですので、例えばこう L マウントに移行してきた人とかですね、一発目何買えばいいですかっていうと、多分迷わずこれと言います。これ1本とりあえず買ってくださいと。そしたらね、あとはもうゆっくり考えたらいいよみたいなことをね、言っちゃいそうな感じがします。これちょっといいのか悪いのか分かんないんですけど、それぐらいね、このいいレンズですので、悩んでる人はですね、こう在庫が最近ね、こうなくなるとこう再販まですごい時間がかかったりみたいなことがよくありますので、悩んでる人はですね、もう思い切ってバーンといっちゃってもいいんじゃないかなというふうにですね、言える、自信を持って言えるぐらい、 いいレンズだと思います。はい、それではね、また次の動画でお会いしましょう。 SPO のマサでした。バイバイ。